雨が続いて、もう草ぼうぼう、大変なことになってたんですけど、人が住んでない家かなと思うぐらい雑草が生えていました。これ、フリーライブラリー。この辺とかから、もうずっと、夫が2週間ぐらいかけて、お昼休みとか、週末に草を抜いてですね、で、ここも、私がタダでもらってきたタイルでやってたんですけど、あまりにしょぼいのでやり直してくれて、もう春ですね。こんな感じ。うちは植えてもいない花が毎年咲きます。スイートピーは種が落ちて勝手に生えてくるって感じ。ただ、これ生えすぎてるとですね、市に通報されたことがあって、警告が来ちゃうので、道にはみ出さないようにすごく気をつけて切るようにしています。こんな感じで、この辺は綺麗になったんですけど、実はですね、あ、この横も綺麗になってるんですが、実はこの小道はまだまだ草ぼうぼうです。誰かヤギ貸してください。